嫌だと言っている、今日2日目ですね。割と今は元気なんですけどね。ここは傷跡です。これがね、今2日目の状態です。ちょうどね、この傷の見せ方がちょうど分かったんで、こう仰向けにねすると結構安定してもうベルはもうこの、ね、術後服に恨みでもあるんかっていうぐらいベル、またダメだよこれね、抜歯するまでこれ着ないとベルは嫌だと言っておりますけれどもね。まあ痛々しい、あそこがでもね仕方がない。これはベル乗り越えないといけない壁だからね。よし、じゃあちょっと服を着せます。ベルが破壊したいみたいになってダメ、ベルベルベル、ダメダメ、これは着るやつね、憎い憎いね。ベルをし、別にこれはそんなにね、あの縛り付けてるっていうほどでもないので、締め付けられるって、まあ、ストレッチ素材なんでね、ベルそんなに苦しくはないはずなんですけどね。はい、じゃあ着せます。ベル待って待って、ダメダメ、やめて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 って言ってる間にやれよっていう話なんですよね。まあ僕が悪い。ああ、もうベルも遊びたいけどね、あんまり激しくはダメだよね。よし、じゃあ着せます。さようなら。いやー、ベル最後に、ベルは可愛いお顔なんだから、可愛いお顔をねこちらにください。可愛いお顔をください、ベルさん。ああ、そんな野獣みたいに飼わないで。ではでは、さようなら。ああ痛っ、ちょっと待って、ベル今のはちょっと痛いよね、ダメだよ。そうそうそう、ペロペロして噛んだらダメだっちゅうの、ダメだっちゅうの、噛んだらダメです、ダメだよ。遊びたいと、もうほんと切ります。ずっとベロが反対側になってる。